い、どうもピオキングです。今日はですね、トロールコースやっていきますか。で、今日のトロールコースはですね、このコース、キングブリングっていう方なんですけど、トロールコース作るもう天才ですよね。以前もですね、この方の動画上げてるんですよ。多分3つぐらい上げてると思うんですけど、マジですごいんですよね、この方が作るコースって。そして今までの最低クリア率だね、最高クリア率かどっちか分かんないんですけど、まあ、0.88% 結構こう、いや、相当難しいと思うよ、今回。ボンボンやられるかもしれない。いや、ちょっと待って。はい、避けます。いや、無理くせ。いや、今のは多分避けれんね。これ多分ね、前に行って避けよう。前に行って避けれる。多分大丈夫。じゃあ、ギリギリまで、こう、寄せつけて。いや、最悪ジャンプしよう。いや、ちょ、一番左に置いたら勝手にいなくなる。そんなわけねえか。わかった。多分ね、これ一番最初こう出しておいて、そこ逃げる感じ。バカめ。これでいけます、先に。で、このオープンブロックなんですけど、これ乗らなきゃいけないと思うんですけどね、回転ジャンプで乗ろう。多分それでいける。あ、いや、関係ないね。このまんまジャンプして右に行くね。はい、オッケーオッケーオッケー。で、逃げる。いや、絶対今なんか来ると思ったんですよ。それじゃあ、ここは音符ブロック乗った瞬間、亀の甲羅来るから、逃げる。オッケー、神神神神マックスで、このまま上行く。多分ね、キノコいらんと思うんですよね。うわ、どういう感じこれ。どうしよう。ハテナブロック叩くね。ハテナブロック叩いてすぐ右に避けます。あ、待って、パワーバーヌいるくせ。いるいる。じゃあ、ここをブロック叩いて、そこパワーバーヌ取る。オッケー。で、こっから多分左にタックルする。オッケー。そして上のファイヤーボール取る。ここまでが多分ね、ワンセット。何ワンセットって。あれ、あ、で、チビになって左ね。うわ、これ怪しくない、この丸々の中。じゃあ、ジャンプしていい。はい。うわ、なんもね。なんかあってくれって話なんですけど、これは叩いて、叩いてどうしよう。左に逃げよっか。多分次左に行くと思うんですよね。なんで左に逃げます。はい、オッケー。いや、これは熱いよ。あのね、左下にランって書いてるの分かる？それ信じて走ってっていい？走っていきます、このまま走って。ここにね、パワーブロックが出るの見えたんですよね。これ持って叩く、倒す、来ました。ここで青土管に入って次に行けるね。多分まだね、中間ポイント。いや、わかる？皆さん、わかりますかね。スター取らないか。スターがここで出る。ここにいれば多分スター手に入る。オッケー。で、スターが切れる前より早く、あそこ行こう。ちょっ、さっきと違うやんか。なんかおかしいやんか。多分あれば、スター取ったらね、本当に走らないけんみたいな感じだと思うんですよね。だから、スター取って走ろう。多分それでいけると思うんですよね。スター取ります。そして走る。あのブラッパーが来る前に走る。オッケー。よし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 。で、ここは Z でもう行くしかない。頼む。悔しい。いや、美味しいよ、美味しいですよ、そりゃ実況者にとって。まあ、正直な話、美味しいんですけど、何回もやられて同じコースをやる僕の身にもなってください、制作者よ。もうそんなね、ザレ事はどうでもいいんで、早く行きますか。で、ここは走る。この走るっていうのはあながち間違いじゃないんだね。で、ここでドアがあったね。これはオッケー。よし。で、このドア入って、中間ポイントそろそろ欲しいね。怪しすぎ、すげえ怪しい。これさ、一回叩いてからの、どうしよう、これもう一回下に行かないけんとか、なんかそんな気がする。大丈夫かな。とりあえず右行くね、このまま。やっぱり。読みは間違ってない。今日いけるかもしんない。今からあんまり引っかからんでいけるかもしんない、見てて。じゃあ、ここはね、やっぱここに降りてっていいんですよ。そして下、多分ここら辺でね、まあ、チェックポイントあると思うんですよね。見えましたかね、チェックポイント。いや、ちょっと待って。うわっ、いやここに置っとけばいい感じ。それじゃあ、ここはね、ここに置っておく。多分ここでスターが来る。来たーで、中間と。おい、ここ多分速攻行くんじゃない。スター取った瞬間速攻行くね。はい。じゃあ、ここね、キラーが出てくること分かったから、一旦ね、ここで待っておく。そしてキラーが出てきて、で、ここで爆弾。よし、これでいけらず。
頼む、中間ポイント取らして。いやー、また、いや大丈夫だよね。はっ、オッケー。あー、もうクリアした気分だね。もうクリアした気分だ。待って、これはスネプロ。もう一応このね、中間ポイント取ってるからね、もう気分は大船に乗ったつもりでいきましょう。じゃあこれは何もしないでいいんじゃない。おい、右に行く、右に行って、ここで待っておく。そしてスネークブロック乗った瞬間、ジャンプ。多分これで大丈夫、大丈夫。そしてこのまま右に行きますね。右に行ってからので、オンオフする形になると思うんだよね。だからすぐ左に逃げる。オッケー。いや、考えは当たってた。ただあの木の杭に乗らないけんのか。いいよ、じわじわあれだね、読めてきてる感がするね。どう、今日のピオキングの読み、今日冴えてんなって思うと思うんですけど、みんな。どうなんだろう。じゃあここ左に逃げようか。なんか怖いで、いや右に行こう。あー、そういうことね、なるほどね。やっぱりね、この左下のね、このブラッパのところにね、鍵があるんですよね。ほら、うわ、待って、干からがられた。今見た、あの金魚、ざまあないね。今日の僕は冴えてるんですよ、金魚。じゃあこのまま右行きましょう。めっちゃ噛みそう。さっきからで、ドアに入ってからの、いや、どんな感じ次は。いや待って、これ右に走っておける。ちょっと。あのちょっとの隙間、これバネ持ってってもよかったんじゃないみたいな、こうこうやって全然よくない。いや、いけそうだよね。編み出したかも、私攻略法を。こっから斜めジャンプでいける。はい、無理。じゃあここはこうジャンプ、オッケー。邪魔ねえね。で今度これね、青ブロック乗るじゃん、青ブロックってここ。あ、ちょ、乗った瞬間ジャンプしてよける。ちょ、もう。あ、左って書いてる。あの左ずっと押してたらいいのか。ここはずっと左押しっぱでいける。でこのまま右行ってのジャンプ。うわ、これどうしよう。ファイヤーブロックがいるのはね、確かなんだよね。だからここは罠、このハテナブロック罠場で、ここにある。あれ、これは、うわー、下のこのハテナブロックでよかった。よくねー。それじゃあここはですね、叩いて左に逃げます。これでいける。オッケー。そして無意味にここのブラパを出しておく。バカめ、ブラパ。このまんまキノコ取らんで右に行っていいと思うんだよね。だからこっちで、もう一丁。そしてもう一丁。あれ、これこれ叩いてみる。あ、待って。あれいいんじゃん。じゃあここね、一旦こうしておく。そしてここを開けてすぐフラワーが取れるようにする。キノコね、フラワーじゃない。でチビになってすぐ右に行こう。オッケー。ちゃう、何あのエンジェル音符。多分ね、音符が過ぎ去るのを待っておかないか。あ、ここ乗れるんだ。うわ、全然気づかんかったね。ここほら、なんか乗れるんですよね、針に当たらんように。もう見た目的には絶対当たってるけどね、全然気づかんかった。でこれはオンオフをしないでいこう。したら多分罠だと思う。多分ね、左押しっぱでいいと思うんですよね。なんで下に降りて左押しっぱ。おっしゃ。やったぜ。じゃあドアに入ります。で、うわ、どんな感じこれ。右行っていい。うわ、なんか右って良さそう。いや、左行こう。今日は左行きます。あら、なんもならんね。じゃあ右行って、このコイン取った瞬間すぐ左行くね。多分ね、ドッスンが下に降りてきてキラーに乗る感じ。行け。ちょっと大砲のとこで一回ね、ジャンプするね、こう。オッケー。いや、多分これで合ってると思うんですよね、生き方的に。ほら、中間ポイントゲット。やったぜ。やった、普通に取れた。まあこれやられてもいいんでね、すぐ左に行こう。お、こういう時に普通に行けるんだよな。じゃあドア入ります。で何もしないで下に行きます。オッケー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 。あれ、なんか普通に行けたね、本当に。じゃあ行くよ。で今度スネークブロックがあってのスネークブロックと一緒に行きます。
一番前に行こう。一番前に行って上に行きます。ここ。あ、いやダメなのこれ。あ、なんかダメっぽいね。っていうことはこれ下から行ったらよかったみたいな。あれ？あれ？え、さっきとなんか違うくない？これ左行って、いや、さっきと違うやん。さっきそさっきそのまんま行けたやんね。なんで変わってんのよ。じゃあこれはこのままドッスンがやられるから、まあこのまま無視して、だからさっきと違うんだって。じゃあこれはドッスンやられてすぐ右ね。多分これでいいでしょ。おーい。もう笑うしかなくね。ここに寄っておこう。多分これで大丈夫。よし、やっといけた。なんだこの変わる仕様。また違う。また違うやんか。じゃあ左に逃げる。いや、ジャンプしていいのかな。こう、うおーい。じゃあこれ左に逃げるね。左に逃げます。オッケー。でここでジャンプしてやり過ごす。おーい。しゃがめばいいのかな。あ、しゃがめばいい。しゃがめばよかったね。でこっからは多分もう変わってないと思うんですよね。右行こう。こっちから行って、多分これでいいんじゃないかな。一旦こうして、もう一回変わるんじゃない。ほら、でもう一回変える。じゃあここねオンオフするでしょ。でもう一回変わるでしょ。いや、変わって、オッケー。でもう一回オンオフして金魚出てくるでしょ。で大丈夫、次でいけるよ。よし、でここでオンオフして左逃げよう。オッケー。で、これはファイヤーボールを、多分こっち罠だと思うんですよね、右。なんで左から行きます。おーい！いや、待てよ。これがもしかしたら正解かもしれない。うわ、ここでも怪しいね。絶対死に耐久的な感じの来ると思うんだよね。やっぱりお前か！これ右だね。こっち、オッケー。で、でもこれなんだろうね。めっちゃ気になる。ちょっと撮っていい？なんもない。なんもないんか。めっちゃ気になったからね、絶対なんか罠が来ると思ったんですけどね。じゃあここで、おーはははは。なんだ今のは。なあキングブリング、そんなに人を騙して楽しいか。じゃあここ絶対マントよける。絶対マントよける。あー怖え。うわ、マント怖え。あれ、あんな動き激しかったっけ、マントって。うわ、やっといけた。うわ、これどうする。これはもう渡るしかないもんな。渡って Z って書いてるね。回転ジャンプで行くのかな。いや、関係ないね。おはははは。くじけそう。マジくじけそう。いやでもね、このキングブリングっていう方のコース、あのゴール前に罠っていうのはね、確かあんまり作らないような人だったと思うんですよ。ゴールと見せかけてね、なんか罠があるみたいな、そんなんは確かこの方なかったような気がする。普通になんかゴールさせてくれたような気がするんですよ。だからね、ゴールまで行けたら多分安心してもいいと思うんですよね。いや、これマジね。うわ、まだゴール。え、まだなの。待っていいって。これ鉄球かアイテムが出てくると思う。鉄球だったら危ないんで左避けようか。あ、羽羽羽羽羽羽羽、こういう時取れよ。じゃあここは羽、ほっ、オッケー。これどっち壊すかによって多分変わると思うんですよね。右壊します。大丈夫、いけるよ、いけるよ。これは普通に行こう。あれ、左いける。あ、左いけるね。うわ、どっちだろう。これでも回転ジャンプで壊れないんで左行きます。ほっ。あ、いや、でも当たって、当たっていい。あ、いけた、いけた、いけた。来ました、順調。待って、マジ怖いね、ここいろいろと。しょ、これ取っていい。はい、オッケー。うわはは、多分大丈夫。行っても大丈夫。うわー、どうしよう。このメットを取って上のオンをするしかないと思う。上投げよう。ジャンプして上投げるね。ジャンプ、上、よし。これもゴール的な感じじゃない？ほらほらほら。で、ここでアイテム取ってからのオンオフ。いや、来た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 。これ多分ゴールば。ほらほら。え、フォーカス？何？
なに、闇巫女、うわキングブリング、さあ来ました、ここまでやってきました。もうゴールも寸前だよ。一旦止まりますね、あのファイヤー怖いんで。一旦止まってあのファイヤーを出るタイミングを伺おう。ほいほい、次で行く。あーやばい、いやおかしいでしょ。いやなんでそんなタイミングで出てくんの。それじゃあ次はあんまり待たんでいくね。一回待って、いや二回ぐらい待っていこう。多分いけるんじゃないかな、それで。よし来た、1、次で行くね。ほっ、いけ、よっしゃおいなんだよ、あこっちが正解。もうどうにでもしてくれもういやもうわかった。さっきのところにあの矢印があったじゃん、ゴール前に。あれね、多分ジャンプして避けて多分ゴールしろっていう感じだと思うんですよね。早くやれ早くやってくれもう。お前かい、次こそ行きます、絶対次こそゴールしてみせよう。バネにさえ気をつけよう。次ほっ、でここジャンプ、オッケーやった、めっちゃ嬉しい。これはこの動画が良ければグッドボタン、そしてリオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。